テッド、こんにちは。何してるの？動物に餌をあげるの？楽しそうだね。どの動物が何を食べるかわかる？じゃあ一緒に覚えようね。骨を食べるのが好きなのはどの動物かな？そうだね。犬だね。次は何かな、テッド。リンゴが好きな動物はどれだろう？そうだね。リンゴを食べるのは馬だね。魚はどの動物にあげようか。鳥は種とビスケットが好きだよ。そうだね。魚は猫にあげよう。人参はどうしようか。そうだね。人参が好きなのはウサギだね。レタスはどの動物にあげようか。そうだね、テッド。カメがレタスを食べるね。ビスケットはどうする？そうだね。ビスケットは鳥にあげよう。今日もたくさん覚えたね。犬は骨を食べる。馬はリンゴが好き。猫は魚を食べる。ウサギには人参をあげよう。カメにはレタス。それから鳥にはビスケットだよ。みんなまたね。テッド、こんにちは。元気？テッド、電話のボタンが壊れちゃってるんだ。足りないボタンを探しながら数字を覚えようか。よし、じゃあ始めよう。
0、1、2、3、4、5、6、7、8、9、頑張ったね、テッド。ボタンを全部集めて数字をたくさん覚えたね。さあ、電話を直しながら復習しよう。0、1、2、3、4、5、6、7、8、
9。みんなまたね。